こんにちは。今日はですね、なんてことない普段の一日なのですが、小屋暮らしということもあって、一般的には少し変わっているというか、ちょっと珍しいと思うので、解説を交えながらやっていこうと思います。忘れていたのですが、先日の大雨ですでに浴槽はいっぱいでしたね。これからお風呂に火入れをするのですが、その前にですね、前回の動画でたくさんのコメントをいただきまして本当にありがとうございました。なかなかないチャンスだと思って自分なりにコメントを集計したので、まずはその発表からさせてください。だいぶ咀嚼させていただいたのですが、最も多かったのは今までのスタイルでというものでしたね。大雑把にまとめると、テロップとナレーションの評価は上々で、専門の方によると僕の動画に求められるものは恐縮ですが、癒し、学び、憧れということが分かりました。ありがたいですね。2番目は猫を出せというご意見が多かったですね。確かに猫は癒しですね。意識してたくさん撮影するようにしたいと思います。3番目はですね、DIY ですね。これは少し問題がありまして、猫好きの方との相性が少し悪いのかなと感じました。世の中の争い事と同じようにバランスをとってやっていかなくてはなと思いました。ちなみにですね、今回の動画は全て 4K となっています。そして何度か一人称視点があったことに気づきましたでしょうか。気づかなかったなという方は少し戻ってみるか、後半パートでも出てくるのでぜひ探してみてください。それでは4番目です。やはり小屋暮らしチャンネルなので、小屋暮らしの日常がわかるようなそんな内容にしていかないとダメですよね。特にルームツアーは大掃除をしてからとなるので結構大変なんですよね。ちなみに今回の動画でも少しだけ小屋の中が映りますので、ぜひ最後までご覧ください。5番目も似たような感じですかね。チャンネル名に田舎暮らしが入ってますからね。これも見バレしない程度に意識していこうと思います。そして最後は少数ですがリクエストや改善点をまとめました。後半の集計はうとうとしながらだったので抜けているものもあるかと思いますが、必ず全てに目を通し参考にさせていただきますので、今後ともよろしくお願いします。いかがだったでしょうか。これはいいなと思うものがあったらぜひコメントで教えてください。1時7分スタートですね。これは廃病院から出たストレッチャーなんですけど、全くライバルがいなかったので非常に安く仕入れることができました。とても気に入っています。冷たいな。14度かな。13.5 ぐらいですかね。この日のメインの仕事はチェーンソーで丸太の玉切りです。前回満タンにしてやめたの。
せっかくなので燃料を満タンにした状態でどのくらいの丸太が切れるのか見ていきたいと思います。このチェーンソーも買ってから7ヶ月が経過しました。動画もあるので興味のある方は概要欄からご覧ください。ウエスは何枚あっても困りませんね。ちょっとね削れてきましたね。非常にこれ調子いいですよ。最初なんかエンジンが止まっちゃうとかあったんですけど、使っていくうちにこなれてきて今一番調子いいですね。であと、ここグリップテープ貼ってますね。これちょっと自分で改造したところですね。これはダイソーですね。これがすごい良かったからまた別でね、Amazon でも買ったんですけど、これはダイソーでしたね。ブルーシートとか洗濯干しとか、いつもだったら撮影前の準備なんかはカットするんですけど、今回は少しだけ使ってみることにしました。あれあれあれ。帽子かぶる。おいちゃん帽子だよ。かぶろう。キャップだよ、キャップ。キャップいらない？おいちゃん難しいか。怒ってる。キャップ似合うと思うけど。これはダメそうだな。おいちゃんお願い。ちょっとやらせて。ごめん。ごめん。今日の目標はこの山ですね。この山はね、全部玉切りしちゃいたいですね。で、それでまだ余力があるようだったら、ちょっとどっちかの山に行こうかなと思います。で、今現在もここに一つ山があるんですけど、薪割り機を使うのは結構設置がめんどくさいので、ある程度玉切りしたものを貯めてからね、一気にやろうと思って、前回やったものはこの当時ね、動画にはないんですけど、一山作ってありますね。こんな感じのものをね、もう一個ぐらい作れればいいのかなと思います。例えばこの丸太は何キロくらいあるんですかね。だいたい2、30キロくらいかなと僕は思うのですが、大きな体重計があればね、測ってみたいですね。これはイヤーマフというものなんですけど、昔の小さなチェーンソーだったらいらなかったんですけど、新しいチェーンソーはこれがないと耳がキンキンしてしまいます。必需品ですね。エンジンをかける際にですね、エルゴスタートといって、このように小さな力で始動できるところがこのチェーンソーの売りです。とても楽でいいんですけど、1万円くらい高くなってしまいましたね。まずは試し切りです。ちょっと丸太の固定が甘いので気をつけなくてはなりませんね。試し切りをしたら切りくずを確認してチェーンソーの研ぎ具合を見ます。僕は毎回目立てをするので多分大丈夫だと思います。一人で玉切りする際はこのようなソーホースを使います。このソーホースは2回目の動画で登場したものですが、今でもバッチリ使えています。せっかくの一人称視点ですが、カメラは胸の位置よりも頭につけられたらよかったですね。
最後は安全に地面に落として切断しようと思います。丸太を転がしてから反対側から切ろうと思ったのですが、カメラが変な方向を向いてしまいました。というわけで一人称視点は諦めました。最後に1本だけ切ってチェーンソーの下りは終わりにしましょう。最後だけはガイドバーが挟まれないように下から切り込みを入れておきます。朝一だけ綱吉とトラがサンルームにやってきます。新しい薪の入る余地ができたらどんどんと継ぎ出します。このくらい切ったあたりでチェーンソーの燃料が切れました。結構疲れる作業なので今日はここまでにしました。移住当初赤松を切ってくれた先輩の教えを守り、必ず目立てをしてから片付けるようにしています。目立て箇所を見失わないようにマーキングをしてから始めますが、なんとカメラのバッテリーが切れました。畑仕事が終わり、もう夕方なので今日の仕事は終わりです。小屋で使う水を用意してから帰りたいと思います。全ては取れなかったのであまり伝わらないと思いますが、この日はクタクタになりましたね。よっ。どうでしょうか。蛇口だけを取ると普通の家っぽいかなと思います。プレゼントをいただきました。本当に嬉しいです。ありがとうございました。便利なグリップのおかげで撮影がはかどります。